モンチャンネル。どうもこんにちは、モンチャンネルのデカモンチです。さて先日私東京駅で行われたモンチッチ50周年バースデーイベントに行ってきました。まずはね、この素晴らしい、可愛い、癒されるイベントを開催していただいたモンチッチ君、モンチッチちゃん、そして関口のスタッフさん、本当にありがとうございました。いや楽しかったっすわ。私5年ぶりの東京駅のイベント参戦だと思うんですから、もうね過去一楽しかったです。いつもながらの前置きがちょっと長くなりそうなんで、それは別の動画にします。で今回の動画は特にいろんな事情でねイベント行けなかったよっていう方に少しでも会場の雰囲気伝わればなと思います。イベント当日グリーティング参加された方は存分にね思い出に浸っちゃってください。それではイベント編どうぞ。
や、かわいい。こんにちは。元気です。3回目も元気です。はい、それでは撮影会をスタートしていきます。優しい、優しい。食べた。お持ち帰り用です。はい、取ります。こちらのケーキの、はい、以上です。
他のお友達も後ろのお客様にもぜひ ありがとうございます。後ろのお客様も撮ってください。こっそり食べて。食べちゃダメだよ。本日頭にケーキが乗っています。こちらのバースデーケーキをイメージしたものになっております。ケーキを皆さんにお持ち帰りしてください。はい、ぜひね、東京駅のお土産に限定品をゲットしてください。次、左側の友達。まだ食べんの。あ、食べてる。かわいい。あ、やばい。食べてね。それでは1974年に生まれたもちちは今年50周年を迎えます。昨日がお誕生日でした。皆さんでお祝いのバースデーソングを歌いましょう。ハッピーバースデーツーユー。ハッピーバースデーディアポンチチ君、ポンチチちゃん、ハッピーバースデーツーユー。おめでとう。かわいい。また明日同じ時間に遊びに来ますんでね。ありがとうございます。かわいい。
感じ。いいのにこっちで、とりあえず。あ、50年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 。もしや次々口になる。
取れましたかね。じゃちょっとずつ移動します。次こっち、この辺。はい、じゃあ乗りましょう。あらー、かわいい、かわいい。取れる？いける？取れましたかね。ちょっとずつ移動していきます。すぐバレた。すぐバレた。はい、じゃあちょっと一番左行きます。せーの、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアモンチチ君、モンチチちゃん、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとう。おめでとう。皆さんに感謝を届けに、今年もいっぱいいろんなところに遊びに行きます。何卒よろしくお願いします。かわいい。はい、売り場のお客さんにも ありがとうございます。皆さんにご挨拶しながら、そろそろお帰りのお時間です。右側から行きましょうか。はい、右側のお友達に会いに行こうね。50やってる。50ね。50ね。いや、可愛かったっすね。癒されましたわ。もう、モンチッチくん、モンチッチちゃん、可愛かったな。ほんで、去年の12月の頭ぐらいに、モンチッチくん、新潟に遊びに来てくれたんですけど、その時は、やっぱりね、ちょっと、慣れない土地に緊張したのか、ちょっとね、モンチッチくん元気がないなーっていう感じがしたんですよ。ただ、今回のモンチッチくん、モンチッチちゃん、もう元気いっぱい、可愛さ満点のイベントでしたよね。もう本当にね、今回はね、行ってよかったなーと思いますわ。モンチッチのグリーティングイベント自体、行って後悔することはないんですよね。まあ、毎回もう常に癒されて萌え萌えして帰ってきますからね。もうその余韻がね、半端ない。そんなモンチッチ君たち、今年50周年迎えて、いろんなところでね、おそらくイベントをやられるかとは思いますんで、もしお近くでね、こんなグリーティングイベントを開催されるよっていう際には、ぜひね、足を運んでいただいて癒されちゃってください。はい、というわけで今回は東京駅で行われたモンチッチ50周年のバースデーイベントに行ってきたでした。この動画良かったら高評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。
はい、オッケー。オッケー。なんで楽しかったよな。もちこも、もちこも楽しかったよな。うん、そうだ。もんじ、次お前の出番だぞ。次な。次お前の出番だからな。これちょっと着替えとくか。これちょっと着替えとくか。な。これ着替えとこ。なんだ、お前のお気に入りのほら、たこ焼きさんの後ほら。な、お前のお気に入りのな。な。お前次頑張れよ。な。